こっちに来てください。フルパワーですよ。全力超全開プリンセスバリアント。ここで決めます。この剣は絆の結晶、オーバーロードストライク。釣れないわね。私が魚を釣らないと何を食材にされるかわかんないわ。頑張んなくっちゃ。魔力解放消え去れ。